はい、こんにちは。空気をデザインする会社エアコレクトです。もういよいよ新学期とか新入社みたいなそんな時期が近づいておりました。エアコンも新にしてはどうでしょうか。はい、エアコンでおすすめ、なんといってもダイキンでーす。私はダイキン特攻店、ダイキン押し押しで行っております。世界のダイキンさんが作るエアコンは非常に丈夫で、しかもですね、扱いやすいというポイントもあると思いますんで、そういうのでぜひご相談ください。エアコレクトでした。